ちょっと待って。はい、皆さんこんばんは。ゲンゴロウの小池です。今日もスイングひもんやからお送りします。はい、寒い中お疲れ様です。はい。今日はですね、はい、これもまた生徒さんからの質問なんですけど、うん、プロはいつもシーン食う、はい、でも僕たちはいつもヒールに当たったり、うん、先っぽに当たったり、はい、安定しません、はい、これって何が一番違うんですかプロと、うん、っていう 話があったので、はい、今日はそれを説明したいと思います。僕も聞きたいです、はいはい、プロがシーンにいつも食ってるっていうのはもちろん練習量もあるし、うん、そうだね、傾斜の中でもうまく芯にバチッてこう 当てる能力があるっていうのは間違いないです、うん、そこは大きいです。ただ平らなとこでもやっぱりそのプロはミート率いいけどアマチュアの人っていうのはミート率悪いじゃないですか。この重心のバランスも重要なんですよ、はい、ってことは自分の重心が真ん中にあって、うん、そこを中心に振ってたら、うん、おそらくミート率は高いです、はい、ただ前打っていくときに前に出ていく人っていうのは、うん、圧倒的に多いんですけど、はい、後ろ下がる人よりも、うん、進展伸び上がる可能性がある、はいはい、そうすると、まあ、スラストって言いまして、うん、やっぱりちょっと伸び上がった動作をすると、うん、ボール届かなくなってくるので結果的に登壇させるじゃないですか、うん、そうすると有田おじいちゃんがそうです、あのドゥループですね、はい、シャフトのこういう動きをする、はい、そうすると基本先っぽに当たります、うん、で基本先っぽに当たるけど、うん、これを当てようとして伸び上がってるのでその分ヘッドを下げてるから、うん、下げすぎたらヒールに当たります、はい、だから進展してスラストした状態が必ず先っぽとは限らないです、うんうんうん、やっぱりこれはヒールにも当たるし、なるほど、はい、で後ろに下がる人がなんでいないかというとやっぱりボールが前にあるので、うん、ボールを向かってこう打ちっていく、うんうん、今も分かるようにあれだけ前に行ってもみんなプロってうまく合わせちゃうんですよ、うん、であともう一つはこの地面に対して来角がまっすぐ当てられるか、はい、まあ、これがグリップのこの高さにもよるんですけど、うん、ほとんどプロっていうのはあまり投弾させないで、はい、アドレスの位置に近いところでアイアンを打てます、はい、ドライバーはその必要があんまないので、うん、飛ばすためにグリップをハンドアップさせたりとか、まあ、ドゥループの動きも入れて飛ばしてるってこともあります、うん、ただアイアンは方向性が重要なんでこの来角がまっすぐ向いてたものがこっち向けなくてもこうやっただけでこっち右向いていっちゃいます、はい、でこうやってくればこれはロフトがあればあるほどサンドウィッチなんかはフェースが上向いてますから左向いたらものすごい左向いてしまうんですか、はいはい、なので基本的にまずアマチュアの人は疑わなきゃいけないのは、うんうん、つま先かかとの重心がこう前後にこうやって動いてないかっていうのを確認してください、うん、特に動いてしまうのは切り返した瞬間です。なるほど、向かい行って、うん、でこれは起きるとどうしても余ってしまうので普通だったらここ通過しちゃいますけど、うん、うまくこう伸び上がって、うん、でこれを直す方法っていうのは、うん、さっき言ったけど足の裏が重要なんでゲインゴールでよく言ってますけどバックスイングした時に左つま先右かかと、はい、センターのプレッシャーがここにあるとしたら、はい、真ん中にあったものが左がつま先になって右がかかとになって結んだ線はちょうど真ん中なんで、はい、重心の位置は前に、はい、前後に動くことはないです、うん、なので左がつま先行った分かかとに行きますし、うん、今度打っていくときに右がつま先になった分今度左にかかとに逃げていく、そうすると、うん、要するにこういうふうに X 状にバッテンで真ん中の位置がずれない、うん、はい、でこれができれば真ん中に当てやすいと、待ってね、だから、はい、アプローチでシャンクする人なんかは、うん、この重心がこう前に行ってそのままヒールに当たってピシャンとシャンクする人が多いので、うん、僕いつも言ってるのはアプローチだからって足を動かさないでやるとあの右左に体重移動しちゃいけないと思ってるから、だって動かないでやってる人いるんだけど、はい、これがやっぱり前後に動いてることを分からない人が多いんで、うん、前後も動かないために
わざとアプローチこそちょっと足を使って、だからフォワードプレスの時にちょっとこうやったら左側かかとに逃げて、はい、ドン、こうですね。これわざと足を使ってアプローチをしてあげる。なんかよくあの博士がもう今すごく分かりやすく説明してもらいましたけど、はい、靴の中で足が動くだけの感覚でもいいっていうね。そうそうです、そうです、必ずこうなってますから、うん、でじゃあここでせっかくだからシャンクが何で出るかっていうの昔やったことあるんですけど、うん、はい、クラブって基本的にあの前に行かなければシャンクしないです、うん、はい、開いたからシャンクするってことはないです。この状態で開いてもフェースの上の方に、あ、先の方に当たるだけですから、うん、ちゃんと芯で当てれば芯で当てられる、うん、で最後開いた状態だとこの状態で入ってくるとここに当たる可能性もあるので、はい、まあ、先の方で当たる可能性がある、うん、じゃあシャンクなんで出るかというと基本的には上手くなってくると出てくるんですよ、うん、でなんで上手くなると出てくるかというとこれ上達してくるとアイアンをダウンブローに打てるようになるんです、うんうん、でダウンブローに打ててくるとこれがシャンクする可能性が出てくるんです。おなんでかというとディープレーンってアイアンのショットって基本的にインサイドから少し入ってきた状態でほぼストレートに当たってまたインサイドに抜けてくるんですけど、これ前も説明したけどダウンブローに入るってことはまだ円の最下点に向かう前の途中に当たる、極端に言うと最下点にまだインサイドから入って降りてきてる途中に当たるわけです、はい、これがダウンブローなんです、まあ、このままだと右に行ってしまうので、うん、このライン自体をプロはそれは極端な話ですけど左側に向けてクラブが自分の中でもインサイドから入ってるけど結果カメラから見てもまっすぐなんです、はい、で要するにこの状態で入ってくるってことはボールがまっすぐ飛ばせるんです。ナイス。これがディープレーンです。要するにダウンブローに打つってことはインサイドから入ってくるので、うん、その分ラインを左に向けてあげてストレートにしてあげるという。なんでそれでシャンクするかというと、うん、ダウンブローに打ち始めた時に、うん、これがもっとラインが左になった時に、うん、自分からしたらインサイドから入ってるんだけど結果狙った方向よりも外から入ってきた時に、はい、ダウンブローで外から入ってきた時にうまい、シャンクするんです。でも簡単です、はい、昔ねシャンクの理論を知らない時なんかは、うん、させようとしてまっすぐ向いてヒールに当てればあれしないなっていうのが多かったんだけど、うんうんうん、シャンクの理論が分かってくると、はい、シャンク打てま す, で, す、ね、でもやめた方がいいです、はい、癖になるから。確かに今のようにこのプレーンがものすごい左に向いてきて、うん、それが結果的にカットになってダウンブローが強くなった時にシャンクするということ、うんうんうん、なのでこれはショットではあんまないんですよ、はい、なんでかというと伸び上がっちゃうからこうやって要するにダウンブローも弱くなるから。なるほど。特にアプローチって少し上から入れたいなとか抑えたいなって言った時にシャンクが出てくる、うん、でアイアンショットも上からちょっと抑えたいなとか、うん、そのこれでかいクラブ持ってるんでなんかあんまり風もあるしボールを抑えて左になった時にシャンクする、はい、それがカットでダウンブローが強くなる時。なので皆さんはもしシャンク出たら簡単です。今のディープレーンとかよく分かんないと思うからまずシャローに入れることだけやってください。要するに上からダウンブローに打つのを少し気をつけて、はい、うん、気持ちボールのこう低いところから入ってきて、 しかもすげえ板だ、絶対シャンクしないです、うん、そうそう。逆に言えばヒールに当たって悩んでる人なんかは、うん、あまり上から打とうとしないで、上級者ですけど多分そういう人っていうのはシャローに入れても3度ぐらいはダウンブローに入ると思うんで、うん、わざと少し低いところから入れてあげる。そうすると今みたいにヒール当たんないで芯に当たるんですね、はい、でこれは低いところに入れるってことはさっきの話でスラストしてしまうとできないじゃないですか、うん、だから低くやろうと思えばやるほど
シャノにスラストしないで入れられる、はいはい、でスラストの原因っていうのは前傾角度ですから、はい、前傾角度が起き上がったら腰の位置のラインが、うん、これが前に出たらダメです、うん、必ず後ろでこの尻のラインがずれないでダウンスイングしてくるってことが大事なんで、うん、はい、これはポピュラーですけど壁に腰を当てたりとかして、はい、家で離れない動きを練習してください、うん、それだけで多分起き上がりは治ってくると思います、うんうんうん、はい、いやね、最後いいですか、出てきてください。実はあの今の博士の説明と、はい、今までカタリストでたくさん博士が足の動きを説明してきてくれたから、はいはい、僕がガテンが言った2つのことがあります、はい、で1つはあのやはり今、いやいや博士がね、あ、博士構えてください、はい、まあ、絶対こうダメですよって言うじゃないですか、はいはい、まあ、こう当たる、はい、でもこの人たちでもあのトーナメントプレイヤーズの、はい、TPC ソーグラスの17番のショート、はいはいはい、アイランドグリーン、はい、あれ多分みんな止めたいと思うんですよ、はいはい、プロでも、はい、であそこで一番 見るのはシャンクなんです、はい、あんなトッププロがシャンクする原因っていうのは、はい、要するにちゃんとしたインパクトがこうやってできてでもシャンクする、多分画面が、はい、ちゃんとしたインパクトができてでもシャンクするっていうのは要するにこっちから入ってきてる、はい、はい、そうです、だからこの角度ができてるのに球を止めたいがゆえにカットが強くなってシャンク、そう、あの上手くなってくるとアプローチカット覚えるでしょ、そうするとシャンクします、だから、はい、あのソーグラスで13打ったりするんですよ、はい、3連発シャンク、だプロでもああいうことをやろうとすると、はい、わざとスピンをすごいかけたり、はい、であとボープロがちょっと高さ構えてもらってます、はい、ボープロがですね要は進展を起こさないためプラス、はい、ドゥループが起きないために、はいはい、こうやってやってはい打ってくださいってこうやって外して、はい、してたプロがいたんですね、はいはいはい、でもこれだけじゃ治らないんだなっていうのが、はい、今の博士の説明を聞いて、はい、よくわかりました。でもまあそれが最後の答えですよね、こういうならないですよっていうことが、ただこれ別にただこれは結果からだから外から入れてくればできちゃうじゃないですか、あ、そういうことするとダメですね、ですよね、だからヒール当たることに、ね、はい、このだけのレッスンではそういうことです、ね、全然ダメだっていうのが合点がいきました、はい、結局足の裏がすごく大事だ、はい、っていうのが要するにだから、うん、サンドウェッジで、うん、サンドウェッジでシャンクするっていうのは、うん、カットが強いんだけどこれはカットというか、まあ、要するに上手くなってくるとシャンクするとダウンブローでインサイドに入れられるようになると思うんですよ、でインサイドとそのだけダウンブローっていうのはやっぱり同じことです、だって降りてくるインサイドから最長にこっちまで前にヘッドが来る前に当たることだから、これがこうなった時に自分ではインサイドから入れてんだけど結果外から来た時に、そうですよね、あの博士俺の一時シャンク病知ってるじゃないですか、はいはいはい、あの女子プロ止まんなくなっちゃったやつね、はい、あれ結局もうないっすよ、ないでしょ、もう教わったから、そう、あのすいません、まあ、あの時に言ったのはそうあれね、結局前上がりのライからシャンクしてたんですけど、はい、気をつけてん、当然これ気をつけてるんですよ、それでもシャンクしたってことは多分そうです、左行きたくないからね、プロはアマチュアの人は右向いちゃうじゃないですか、だからシャンクしない可能性あるけど、プロって前上がりってちょっとカット気味にってストレートに打つんで、しかもすげえつま先に乗せてたんですよ、あだからやっちゃったっていう、さらにこういう風になって、はいはい、もうだからもうあの博士であれで教わって治りましたけど、はい、俺もねあれ久しぶりにシャンク病になったんですよ、あ本当に、でそこと TPC ソーグラスの17番とか、あとはそのボープロがやってたようなここにシャフトを置くだけのレッスンじゃあのダメです、ね、ヒールに当たったり進展は治らない、伸びてしまうのは治らないんだなっていうのがすごく分かった、前は簡単にインサイドから重心が前に出て膝が前に出たらってこれは当たり前のことでシャンクしますよって言ったのは、要するにインサイドからこう入ってきたものが膝が前に出てくるとインサイドじゃなくなる可能性が出てくるわけです、うんうんうん、またクラブがだからインサイドから入れようとしてもやっぱり前に出てって結果ダウンブローに入ってくるとシャンクしますから、だね、そうだって複雑なんですよ結構、有田君もCピン持ちだけど基本、はい、シャンクもするもんね、しますします、結局先にも当たるしヒールにも当たるもんね、はい、そうです、基本Cピン持ちだけど、はい、もうね
俺はすげー分かりました、皆さん先輩すいません。なんかシャンクの回になっちゃったけど、シャンクの回みたいになっちゃったけど、まあそうじゃないんだよね。あの進展、実際に進展スラスとしてそれがお尻が前出てヒールにも当たるし先にも当たりますよ、はい、だから真ん中当てたかったらその重心と前傾をキープしてクラブの入射角度とパスをちゃんとしっかり適正にやらないとシャンクしてしまいますよっていう話。やっぱりそのドゥループが起きるって別にインサイドからだけじゃないもんね。全然全然こういう人もいるわけだから。そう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 。そうするともう余計シャンクとかなります、なります。あの先っぽヒール当たりますもんね、はい、そうです。だからもう足ですねやっぱり、まあ、やっぱり足ですね。足と腰でここ分かってないと伸び上がらないようにって頭を抑えられて、うん、もう伸び上がらなくなったってこれじゃもうダメですから。ダメですね。で手が上がんなきゃいいからってここにさっきみたいに置かれてこうやってもダメですから。逃げ場があるから、しっかりちゃんと構えた状態から軽いインサイドから入ってくる。自分の中ではこういうことしないわけですから、うん、自然に視点から回転してくればインサイドが来ます。でこれでちょっとダウンブローに打つのにインサイドから入りすぎたらプロはこれをちょっとこっちに変えて、はい、インサイドから入ったけどカメラと方向で見たらこれがストレート、はい、もっとこっち入れてくれば少しカット気味ですね、はい、こうすればフェードがこう出てくる。ナイスフェード、はい、体にかぶって球が見えなかったかもしれない。あれ言って、はい、17番ホールで言ってあげてくださいシャンクするまあでもあの人たちの人たちでね悩むのはあそこ難しいですか。プロがやっぱりタイガーだってマスターズシャンクしたけど確かに本当に寄せようとかよし大事に行こうって言った時に、うん、シャンク出るんですよ。ですね、優勝争いとか。だからこれはアマチュアの人したもしシャンクしたことないで始まったら、うん、もう上手くなったと思ってください。そうですね、はい、ただ今日の原因が分かれば、はい、シャンクもしないしアイアンのヒールキックったり先っぽくったりもなくなると思いますので、ちょっと今日の回は本当僕2回ぐらい見てほしいぐらい、はい、実は自分の悩みも解決した回なんで、はい、あのはい、1人2回で、50万再生お願いします、はいはい、じゃあ今日も最後までご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録寒い中高評価よろしくお願いします。